ガンダムの戦いになるからさ、うん、だから無限って言いながらその無限を包摂する形であるパターン有限的に表現するわけじゃん。それはね、ランダムですね。これもガンダムじゃないと思うし、うんうん、数学の中でもね、同級生だったやつなんかね、昔ね、まあ、解析やってるやつなんだけどさ、しかもマイクロファンクションとかそういうぐらいだけど、正直に言ったら無限ってどれぐらいいると思って移動だったよ。そしたら彼人が加算でいいんじゃないって。ほう。で、加算にいろんな色つけるわけ。ほう。この加算とこの加算とって区別を、ね、外からつけるのってやるとできるわけ。だから関東でも、あの無限大の標準形維持が有限で変えるわけですよ。具体的には、うん、でそうじゃない場合は別の性質で同じ過程を取るからさ、うん、でもその概念自体はちゃんと理解できるとか計算できるサイズだよね。加算でいいんですか。だから、具体的な法文は加算なんですけど、うん、法文をどう適用するかっていうのは分かんないわけ、うん、で法文をどう適用するか分かんないっていうのは、例えばチューリングジャンプの話がそう、うん、この関数を作っていくと、さっき言ったみたいにそれまでのデータが広いから、関数が1回できちゃうと、関数の値を選びますよ、今どこに、どの範囲の値をしますかということは決めてないわけ。デカニャンだったら、デカニャンやってる最中はそれまでに出たやつって条件があるけど、ファンクションの一度多いさ、ファンクションのどの部分を取りますかって決まってないわけ。一度決めちゃえばそれは計算できる。それがギャップになるわけ。それはなんだろう、適用っていう概念とその自由ですね。それがさっき言ったその普通は個別とさ、なものと単一的なものっていうのが調和してるときはそういう問題が起こらないんだけど、それはずれてる場合の可能性、データに可能性があるわけ。でそれこそ計算の問題とか出てくるんですよね。で逆にそういうギャップを逆用するみたいなことを、なんか数値計算とか考えるのが可能なのか、数値計算の方しかできないんだけど、今ある有限の形での計算で完結するじゃないファンクションを可能にするとかさ、これはどこまで正しいのかなって、タムちゃんが言ったけどさ、普通の関数ってさ、ビッグ数作るよね。ビッグ数じゃなくて、フーリエでも作れるとかね。フーリエ級数だと、全部周期関数だからさ。うん、その周期を非周期にするにはどうしたらいいかって。で、0、2、π で、0に積んだったら、加算でいいと、うん。で、そこ自身を0、2、π で0に移さないんだったら、うん、連続いるんだよね。うん、それを例えばこう 0,2π だから円にしてさ、ステレオ照度にしてやると、うん、結局無限のところのバラエティをどうするかって全然変わっちゃうわけよ、うん、ところがビッグ数はそういう問題はないので、全然で、それで考えて、そうすると逆にね、両方とも元になってる関数って無限にここに値を持ってるわけじゃん、うん、でも使いたいのは具体的には有限の部分にしか与えない関数の方が使いやすいですよ、うんうんうん、コンパクト代で、うん、コンパクト代で、まあ、フリエの類推らしいんだけど、うん、コンパクト代で関数空間を表現できるかっていうのがあって、うん、イエスらしいんだ、うん、イエスなんだけど、その時にそれは1個の決定論にならない、うん、コンパクトな部分しかつかないから確率的な表現になると思う、うん、さっきの無限のところを有限で近似するにはどうしたらいいかっていう時に一通りの仕方がないからさ、うん、っていうことに多分対応してるので、うん、そういう意味で今の数値計算も、うん、数値計算できるってことは今回はある意味で計算がちゃんと収まるのかな、有限のカバーでやってるコンパクトな概念が近いと思う、うん、でそれでやっていながらそれを変える関数の可能性っていうのを数値計算のレベルで考えるとできるんですよ、うん、コンピュータシミュレーションとかでそれを我々の別のそう有限化するとしたイメージとかさ、お部屋目やってるみたいなさ、うん、っていう形でやる。だからユニバーサルコードじゃない格好でその有限性っていうのを前にこう入れてもらうっていう問いでもあり得ると思うんだよね。ひょたり君はチューリングテストはどう思うんですか。チューリングテストは例えば今のチャット GPT だったら多分通っちゃうでしょ。ああそうね、でもどういうの
ろうな。見ながら、その人は年取っても知らっちゃけたらつまんない。面白い。ちなみにそしてチューリングテストは何通っちゃう？今のチャット GPT。多分取るでしょう。うん。というかチューリングテストをの問題を書ける人間がさ、うん、これがあるね。人間のその細かさがあるから分類が。ああ。でその分類の細かさに対してよっぽど突飛のない問題出せばいいけれど、うん、突飛のない問題に付き合ってくれる人って少ないじゃない。ああ確かに。そういう格好で今学習での相関関係を非常に細かくなると失敗するわけ、うん、逆にあれがあるじゃない、画像処理やった時にちょっとあのデータ混ぜるとさ、うん、パンダが全然違うカテゴリーに入ることあるじゃない、うん、ハーゲルテストやった方が見破れると。なるほど、うん、人間に出るんじゃなくて人間と違ってることを出すっていうことを同時にやらないと多分ダメ。リンチ頭っていうかさ、感度が良すぎるから、うん、人間ってその自分 の, その生きてるところに必要な形で感度をずらすとかさ、うん、同じ感度でもその網の目のさ位置を変えるとか、うん、ということの調整はすごいわけだよね、うん、生物って。コンピューターはね、まだそれできないと思った。その単体ではやるとしたら、それやったらできちゃうと思う、うん、でもそこまでは今のすぐには進まないだろうと思うね、うん、もう100年後は分かんないと思う、うん、20年ではできないって気がするけど、うん、でもかなり加速してるからな、うん、でこれあれよね、リザーバーコンピューティングとかやり方があってさ、うん、物理的なものを持っているその曖昧さっていうと正確じゃないんだけど、うん、ある種、ね、決定を超えてコヒーレントなさ、うん、っていうか、まあ、コバリアントなものを使う形 で、そうしたときに、例えばレザーバーのアクセスを違うコンピュータ同士でやってっていうことになると、うん、プログラムベースで整理されたデータベースと違うわけですよ、ね、うん、そういうところがなんか進んでいく可能性はあると思うね。お絵描きソフトとかどうですか？うん、だからミッドジャーニーっていうか、僕はやったことないんでよくわかる。チャット GPT 的にあの絵を描くって言ったら、それはね、材料がいっぱいあることが必要よね。だから、まったく新しいサイケデリックなものを例えば描けって言ったときに、そのサイケデリックなものが、出たんだったら何個もできるけど、今言ったら組み替えて、こういう有限化に資するようなものがあるんだけど、そのさ、直感って、多分生物とか人間持ってると思うけど、かどうかって基準っていうのはきちんと変えないから、うん、でいくつかやらすとたまにいいのを出してもほとんどどうしようもないのが伝わってくるので、そのぶどまりが多分人間に比べて悪いのが今の段階で。なるほど。でも答えがないものに対して何かしてくださったらそれは負けますよ、うん、答えがないものに対してどうするか、ではっきり言っちゃえばどうやって問いを作るかっていうね、うん、面白い問いを作る。でそれも単なる、ね、K とかさパラメータ変えるってレベルじゃなくて、また予想コンジェクチャーあったから ABC 予想でも、うん、セルマーでもああいう予想を作る知能の働きって何なんですかね。ね、予想を作るのは今あるデータを整理しているものに対してある型を持ってきて、うん、その型が延長できるかだよね、うん、だから問題なのはその型を表現している仕方が従前なのかというのがあるわけ。一番簡単なのは P コの NP があるじゃない、うん、P コの NP って要するにパラメータ入ってないから決定的だと思ってるわけだよね、うん、でもその決定的だったのは我々が通常使っているシンタックスにおける決定ってことを仮定してるから、うん、世界の現象の決定なのかどうか分かんないわけ、うん、それが一致してるって仮定だから、うん、で直感的には僕は独立問題だと思ったんだけど、でも普通の意味だと独立問題だって
そういう感覚で。土下座問題ってどういう意味？つまりどっちもあり得る。そう。だから普通は絶対ないっていうのはパラメータ入ってないからどっちかに決まるはずだと思ってる。でもそれは問題はその、じゃあ連続多角説みたいなもんだと思う。うん、みたいなもんだと。でそうすると連続多角説のキーっていうのは別にパワーセットはよく分かんないわけ、いろいろ言えるから。ところが3日はそれは決定的だと思ってるわけ、でも3日の決定的だったのは、その3日の我々が書いてる文法に従ってるわけ。その文法が本当に計算という意味での文法として正確に一致してるかっていうのは難しいわけ。だから村上さん、計算可能性ってチャーチテーゼス以外ないわけよね、計算可能性定義されてないわけよ。我々はこれを計算可能だというふうに採用しましょうって言って、それに従ったシンタックスで計算上の完全性考えてるわけだ。でも現象としてのさ、計算だったらそれであるかどうか分かんないじゃん。なるほど。でしかも生物とかが使ってる計算って物理的な特性とかみんな使うわけじゃない。じゃあ PNP どっちもあり得るってのは斬新だなっていう。いやこれはね、一番最初に聞いたのは大学の最後、大学でじゃない、数学の最後の頃なんだけど、その問題としたのが、その時直感的にそう思ったわけ、アンケートがあったんだよ、あどう思うかって、あの数学者の中に、また行きなんだけど、でね、少数でいっぱいいたんだよ。おでその10年ぐらいした後に、その話聞いたら、実は独立じゃないかっていう感覚を持ってる人が増えたんだよね。面白い話やな。それはやっぱりもう表現をするっていうことのシンタックスが、だって世界と関係ないはずや本来は、まあね、にもかかわらずそれがうまくいってるっていうのは今までの事例でしかないわけで、絶対気持ちはないんだよ、この電車にはたまたまそういうものに出会った時に面白いことが起こるわけで、科学の進展で、そういう意味では数学っていうのは単純にパーソンさんだけど、もともと抽象的な、今の数学が抽象的にできた上の完全な情報の処理だっていうさ、これがパーソンだけど、その情報処理をするためには、高度が必要なわけよね。その高度の取り方によって情報って概念違うはずなんだけど、サモンだったら情報量で区別しかしてないから、他に適用するって、情報処理やと思って、うまくいったら、まあ、こういう情報の違いがさ、量として。量子計算はどうですか、ね、量子コンピューターは。量子コンピューター自身は今やってること自体が、チューリングマシンのベースを超えてないから、で、この間ある人が言ったんだけど、要するに、結局はさ、フリー変換の、じゃなくて、量子ランプのコヒレンスの中での話なんだよ、でも、コヒレンスの中にあるところで情報の使用が限界があると思う。ところが、計算の良さって、情報の使用の限界がないと思って使ってるわけだ。その観測問題がそれになるんだけど、で特に細かいことは分かんないんだけど、多粒子系の形でやろうとすると今までの小さい系の矛盾の組み合わせっていうか全然違うタイプの確定させても分からずに出てくるらしくて、情報のその自由な結局のさ仕様があれば分解と総合でさ古典的な話できるわけだから、それができないんだよ。そのサイズごとによって粒子の部分どう制御するか、しかも状態の準備の問題が入ってくるから、モジュール化っていうのをやろうとするんですよ、でそれが粒子のレベルで全部あるとしたら場の後ろでの全面展開やらなきゃいけないんですよ、それコンピューターに乗らないでしょ今は何回か場の粒子もし何オーバーオールの形で粒子的な形を使うとしたら場の粒子にしか今ないと思うんですよ、あとスピンネットワークぐらいしかないので、スピンネットワークはあくまでもその拡大のところが問題だから、数が増えるところですね。なるほど。任意の数を増やせるかって問題があって、これはもっと簡単に言うとさ、クーリー変換と押したときに、例えばあれ決まったサイズからじゃないかと。
ずいよね、だって手錠間違っちゃうから、そこがさ、無理数のサイズだったら手錠半分にならないからさ、なるほど、でそれをどういう風に調整するかっていうことはあまり問われてない、で基本的には無限大のところで一致するってさっきの経験証とも一致で、うん、だ事情化石分とかでしてさ、うん、そこ処理してるわけだけど、だそれうまくいくところだったら行き来できるけど、それぞれの自由度を発揮させたらうまくいくかわかんないよね。そっか、まあ専門家に言わせると多分そういうのは嘘かも、僕が言ってる話で間違いですって言われる可能性は高いんだけどさ。ストロング AI、ウィーク AI の議論はどうですか。というか基本的にその発想が擬人的だと思うんだよね。ほうほう、さっき言ったけど評価っていうのどこに置くかよ。本当のストロング AI だと評価っていうこと自身を AI の中が自律的に持つかどうかだから、ほう今そうじゃなくて評価自身がやっぱ人間が今まで想定している評価の中で、うん、それで人間 の, あの要するに補助という形になるか、うん、自律化できるわけでしょ、うん、それがさっきだった計算の生産における強度の問題があって、うん、評価に対する話は入ってないじゃない、うん、もちろん生産から評価って出るっていうことにはなるんだろうけど、そのメカニズムだけでもしてないと思うので、うん、それはあんまり意味がないと思う、うん、それ自身はね、あの実行上意味があると思うので、それでストロング AI を作ろうとすると、ウィークエアは言うのに、道具だから。うん、まあね。ウィークエアを道具として使ってるんだけど、道具として使ってる人間が習慣化とかなんかで、その道具の示すことに、人間の評価とかのやり方が影響されることありえるんだけど、それをむしろウィークエアをどんどん突き詰めていって、しかも人間のコミュニケーションを広い方でやることによって、そのストロング AI がやるときに必要とするような評価の変更ってことは、むしろそっちが起こりやすいので、コンピューターだけで単体が決めてるだけなので、コンピューターと人間の、これ計算しても人間のインタラクションの中で、どっちがその主導権に言えるか。なるほど。競争、最初からわけで競合共同でやってるところの中でのドミナンスをどちらがどういう格好で持つかっていう問いなんだと思う。なるほどね。単体で考えてもしょうがないってしょうがない、まあ、だってこれは例えばさ、記号論だとさ、あのプラグマティズムのジョージ・ハーバード・ミールがさ、行為自体とかこの中で社会的なものから労働者インテリアスって話と同じなんだけどね。日本はどうですか。どういう意味でしょうか。岸田さんはどうですか。岸田さんは、あの人は、ね、個人の資質が政策になるという非常に江戸時代の藩主的な発想が強いだってさ、ね、あの各国の人の個人的な目でどうすんの、梅が死んだろだって全部お茶んじゃないか。なるほど。あ、横浜だ。お、じゃあな、これじゃあまた、またありがとうね。あ、またな。じゃあね、気をつけて、じゃあね、テイケア、シーユー、連絡してください。じゃあね、はいはい、どうも、じゃあね、はい、じゃあ、気をつけよ。じゃあ、またね。じゃあ、またね。